はい、また2回目のリベンジに来ました。やっぱりこの水路はどこ見てもここしかなくて、ここでね、今日もやっていこうと思います。この前は日が沈んでからすごい魚がいっぱい来たんだけどね。で、今日はちょっと風があって寒い。グルテン今練ってきて、このグルテンでやってみようと思います。またじいちゃん、これはギリギリだよね。浮きがこんぐらい。いや、ちっちゃい。では次はですね、浮きと長い延べ竿の方の浮きと針持ってかれちゃったので、こちらの短い竿の方で、ずっとこの人たちちっちゃいけどね。
I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely star, but letting go's the hardest part, swimming in this deep. こんな感じです。はい、こんだけ取れました。ヒーローハート20匹ぐらいいるのかな。こんな感じで、取れましたね。はい、寒かったってな感じで、はい、今日はね、こんだけたくさん、まあね、逃がしますけどね、水が、はい、こんだけたくさん釣れたということで、はい、ね、こんだけモロコとか多分口細だろうね。タナゴはいませんでした。でもね、こんだけ釣果があったので、まあよしとしましょう。あー寒かったよ。それでは手洗って帰りたいと思います。それではね、また見てね、バイバイ。寒い寒い。